またま例えばなこと言ったら怒られそうですけど、そのルーティンのピットインのタイミングだったとか、あとはドライバーが判断したとか、はい、いろいろあると思うんですけども。そうですよね。まあ、ラップ的には、ね、ちょうど35周目ぐらいだったんですね。そんな感じですよね。36とか。いやでもこれは結果的にはもう素晴らしいなんですね、判断ですね。はい。現在6号車は5番手ということになりますが、上位4台がこのセーフティーカー明けにピットに入らなければなりませんから、これは本当に1周プラスになるような、そのぐらいですね、大きなそのピットインの作戦成功と言えそうです。佐々木さん、はい、一郎さんどうぞ。前線のタイでもですね、ピットインのタイミングによってですね、優勝を得たということがありましたから、今回 もうこのままいけば、あの2戦連続そのピットインのタイミングによって6号車がということになりますよね。そうですね。脇坂純一選手がそんなに行いがいいとはとても思えないんだけどすごいものを持ってます。監督持ってますよね。持ってますね。はい。まあ、前回のタイでもその36号車と同時ピットイン、そのピットの作業で逆転、その後ヤマケンも頑張りました。ニックとの壮絶バトルを制して6号車が優勝となりました。はい、いや、あ、そうですよね。あの、最多ウェイトハンディでこの富士500マイルに優勝できるとしたら、それ普通では誰も考えられないような状況なんですよね。まあ、レースは終わるまで分かんないですけどね、まだ残ってますから、はい、だけど今とても有利な状況には立ちましたね。さあ、まもなく時刻が17時になろうとしています。レースがスタートして3時間半が経過というところで、そろそろですね、アナウンサーの方もドライバーチェンジということで、どうもお疲れ様です。はい、この後サッシャーさんと変わります。ここまでの実況はサニカタでした。ありがとうございました。この後セーフティーカーはストレートエンドで止まるのかな。まあ、いつものセーフティーカー運用だとこの辺で止めて1回整理をして順番あと周回数を合わせるっていうのをやると思うんですけど、ここはどうかな。さあ、セーフティーランが続いております。整列終わってましたね。終わってます。はい。さあ、ここからはですね、改めまして、私サッシャー戻ってまいりまして、レース後半をお届けしていきたいと思います。改めましてよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。いない間にいろんなことがありすぎて。そうですね。寝てられませんでしたね。寝てなんていられませんよ。そう、分かってます。はい。とんでもないぐらいいろんなことがありました。はい。さあ、レース的には今セーフティーカーラン、これがまだランプは消えておりませんので、レース再開を待つという形になっています。現在トップは23号車モチュール GTR、 そしてレイブリックが2番手、3番手にクラフトスポーツということですが、うまくピットインしましたワコーズ LC500 は現在5番手でピットインを終えている形になっています。300の方は埼玉トヨペットマーク X がトップ、そしてその後ろに、リアライズ GTR 56号車、そして、モチュール NSX 大津選手が3番手ということで300のトップ3になっています。112ラップとなっています。今300の方は103ラップですね。あ、23号車、そしてこちらですね、レイブリックのジェンソンバトンが待ち構えております。これはピットのオープンになった瞬間に入ってくるだろうということで、また大きく順位が変わりそうです。さあ、これでセーフティーカーの今ランプが消えました。この後コントロールラインを持ってレース再開ということになりますから、まあ、これはひょっとするともうすぐ最初コーナーから入るのかな。ただニック・インタレリー選手が相当タイヤを温めてますね。トラノスはすぐに入らないってことなんですかね。もう燃料的に結構厳しいじゃないですかね。はずですよね。最後入ったのは70ぐらいだったんで、はい、もう42周多分ギリギリだと思います。後ろで山本直樹選手が
ちょっとこうっていう感じですけど、さあ、まあ、多分余裕があったら1周したら入ると思います。今入っちゃうとあのセーフティーカーに追いついちゃう、はい、あれってそのまま今直進しましたよ1台。大丈夫かな、大丈夫か、タイヤスモーク上がってるように見えましたけど、さあ入るかな、あ入りますね、トップギリギリですかね、はい、モチュール入ります、おレブリックは入らない、レブリックは入りませんでした、山本直樹、一旦表示上トップになります。そして、ウェッツスポーツもそのまま真っすぐ直進していきました。さあこれでレイブリックが今表示上のトップ、その後ろがウェッツスポーツ、こちら一斉に入っています、パルソニック、そしてクラフトスポーツ、さらにモチュール GTR ということで3台です。本当タイミングですよね、さっき本当ピットのタイミングが本当かぶってたセーフティーがあったんで、そうですね、これが5秒早くても5秒遅くてもまた違う結果 結果でしたよね。やっぱ11の判断が良かったのかな、ねえ、本当そのコンマ何秒の判断ですよね、まあ、他にもキーパーも入ってますね、そして景品も入っているというところでしょうか。さあモチュールが今出てくるところですか、出てってやってますけれども、そしてクラフトスポーツもジャッキが降りましていきます、その後ろからカルソニックも行くところ、今入っているのは300のアット RCF も入ってますが、キーパー500入ってますね、後方にも1台入っているのが見えますが、こちらはゲイナーの11号車が見えていたんでしょうか、 GTR。 さあ行きます、これでウェッツスポーツの今ちょうど前に戻る形ですね、 ARTA がいまして、そしてワコーズ、この大島の今車、先ほどピットを終えました、さあここはタイヤを変えたのでみんな冷たいということでペースが全く上がりません、この大島がどんどんここで順位上げていく形になります。レブリック一周を終えて今ピットイン、ジェンソンバトンに変わります。まあこれ一周走っただけでも数秒は違いますもんね。さあこれでこのレブリック、そしてワコーズの関係がどうなるか、さらにワコーズが今モチュールにの前に出てますかね、この辺の位置関係をもう一度改めて見ていきたいと思いますが、これでレイブリックが今出ていきます。モチュールが今、こちらは GR スープラコーナーでしょうか、まだモチュールが前ですか、これ結構頑張ってますね、アウトラップ、はい、さあレイブリックが出てくるところです。こちらは景品ですね、その後ろ今モチュールが来ますが、レイブリックが前、さあこれはあとは冷えたタイヤでどこまで詰められるか、レイブリック前です、その後ろから来ているのがウェッツスポーツ、そしてモチュール、どうですか虎之助さん、これいけますかね、大丈夫だと思うんですけどね、逆にあの3号車が全然ペース上がらないですね、そうですね、さあせっかく追いついてたのにもったいない、はい、そしてさあ解説席には今度はねまた交代がありました。さあ続いて福山さんに戻ってきていただいております、福山さんよろしくお願いします、はい、はい、よろしくお願いします。さあこれで改めて今レイブリックが出て2番手扱いですから、結局のところで言うと今23号車モチュール GTR がトップにレイブリックが追っているという状況ですか。トップは6号車ですね。あ、ごめんなさい、6号車がトップ、はいはい、そうですね、そうですね、で今このデイブリック、これがトップですね、はい、そうですね、6号車先にピットインをした6号車がトップで、デイブリックが2番手で、ウェッツスポーツがいる、ウェッツが3番手ですが、90周目でピットインで3回、あ
もう間もなく入らなきゃいけない感じですね、はい、プラスウェッツポーツは1回目にドライバーの交代をしていない、はい、でモチュールが現在4番手タイム差でいうと結構開きましたねモチュールまでが1分27秒、まあ、これは随分と大きな差になりました。もう6号車はですねもう何も起こらずに行ってもらえればって感じですよねこれ一方の1号車とか23号車から行けば、まあ、できるだけ、追い詰めていってっていうことになるんでしょうけど、まあ、もう一回セーフティーカーでも出てくれれば、はい、っていうようなことで しかも、もうそれしかないですね、残ってないですね。でそのピットストップのタイミング的にピットクローズのタイミングがまた6号車とそれ以下の間で入るしかないんですね。さあこちらは52号車埼玉トヨペットマーク X がトップを走行中。おーっと接触、あー何かパーツが飛んだ。吉田選手今なぜにパラボギーに当たりましたけど、あれ大丈夫かな、これスローダウンしなければいいんですが、ちょっと当てにいったような感じでしたよね。何があったのか、ちょうどまあサイドとサイドだったんで双方とも大きなダメージなくっていう感じですか。これ小暮選手のマネパは実質上ラップダウンですよね。これ抜いたところで、まあ、ほぼラップダウン。そうですね、ほぼラップダウンですね。だからかせろってことなんですかね、ブルーラック的な。で、もう一度見ましょう。浮く、これでなんか寄せていく感じ。あ、もう抜いたと思ったのかな、譲ってくれたと思ったんですかね。飛んだのはランボルギーニの方のパーツが飛んだような色でしたけど、ミラーですかね、ミラーのカバーですかね。ミラーがついてますね。ついてますね。なんか前に出られなくなりましたね。そうですね、致命的なダメージがないといいですけれどもね。後ろからあっと入りますか。あら、さあただ52号車66周目で入ってますね。現在どうですか、ラップ的には107ですから、まあ、これはある意味、まあ、ルーティンかもしれないですね、ということですよね。はい、でその後ろを今走っているモジュールドラゴンコルセ NSX に関してもまだ2回のピットにしかしておりませんので、この後入ってくるということになります。もうロングドライブになってましたね。はい、まあ、あのセーフティーカーもありましたけど40周以上の周回になってましたので、ちょうどタイミングだったということで、どうなんでしょう。タイヤはないですね。これ後輪がある、後輪置いてありますね。サシさん、はい、はい、あのリアタイヤは用意されてますけど何か交換しなさそうです。そして接触の後は左のリアタイヤの前が接触の後あります。左のリア、ノーマン、あ、変えないですね。ノー、また交換しませんね、はい、交換しませんでした。すごいな。これで無交換は1ピットストップが無交換でした。そして、2ストップ目は4本交換して、今無交換で3回。何しろ予選でポールポジション取ったタイヤで無交換できるわけですからね、すごい。さあ、あれ、クラフトスポーツが入ってきた。先ほど何ですかね、セーフティーカー開けて入ったばっかりですか。でペースが上がらないってトランスさん言ってましたよね。そうですよね。平手公平選手、どうしたんですか。止める、燃料がするけど、あ、これ明らかにその後ジャッキ上げしてチェック、もしくはガレージ入れるかな、ね、はい、台車持ってきてますよね。あ、なんとクラフトスポーツがここでガレージに収納です。